ご存じない方もいるかもしれませんが、ロングアイランドはアメリカ本土で最も大きく最もクールな島です。ワインに関しては特にクールです。ロングアイランドでは島特有のゆっくりとした時の流れがワインの味わいにも素晴らしい効果をもたらします。大西洋の冷たい水がブドウの生育期にあたる春の訪れを遅らせ、シーズン初めの霜による害を防ぎます。また夏に温まった水が放熱することで冬の到来も遅く、ブドウの生育には理想的な環境です。ここではニューヨーク州のどの地域よりも多種多様なビニフェラ種のブドウが狭いエリアの中で栽培されています。ゆっくりと成長して熟し、暖かい日中と涼しい夜に育まれることでビニフェラ種のブドウは健やかに育ちます。そして醸造家たちはそれぞれが選んだ品種を食事と相性の良いワインに仕上げます。ワインがもたらす新たな体験は時間とともに成熟していきます。